今回はちょっと YouTube のコメントに答える形の動画を撮ります。で、YouTube のコメントで、Galaxy Fold には、エッジライティングの機能があるんですかと。で、通知回りの機能が知りたいですっていうコメントをもらったんで、ちょっとそれどうなってるかお見せしたいと思います。設定の通知の、これがもう通知の設定、こんだけです。アイコンのバッジをどういう形で表示するかですね。件数かドットか。で、通知をミュートする、しないですね。で、あとは、指定したアプリの通知を有効にするっていう機能だけですね。Galaxy Fold には、エッジライティングの機能は、まあ、ないです。まあ、ディスプレイにね、これ、エッジがないから、まあ、ないですよって言われれば、まあ、その通りとしか言いようがないんですけどね。昔使ってた、Galaxy S8 Plus には、LED が、この辺だったかな、どっかにあったんですよね。で、数字があると、それピカピカ光ってたんですね。で、それも、もしかしたら、最初使ってた時は、この辺とかに、あるのかなって淡い期待をしてたんですけど、Galaxy Fold にはその LED 通知のためのライトっていうのもないですね。まあまあ特に不便は今のところは感じてないかな。ただいくつかの工夫はしてます。で、一つが、高度な設定の、このスマートポップアップっていう機能ですね。これどういう機能かっていうと、Facebook とか Facebook メッセンジャーとかにある、チャットヘッドみたいな。なんかあると、こう、ちっちゃい丸いアイコンで、こう、ぴょこって出てくる。あれの通知板と思ってもらったらわかりやすいと思います。そのチャットヘッドみたいな感じで通知するっていうアプリが選べて、私はメッセージとか、カレンダー、リマインダー、電話、あと、MS のトゥードゥ、ヤフー防災っていうぐらいをスマートポップアップとしてオンにしてます。で、これ例えば、ちょっとリマインダーが効いたらどうなるかっていうのをやってみますね。今これスマートポップアップのこのリマインダーが表示されたところです。これが表示されてると、画面にオーバーレイして表示されてるんで、まあ、通知見逃したくないアプリっていうのは、これ設定していくと便利かもしれないです。で、これタップすると、アプリがこういうふうに起動されます。で、これね、なんかね、アプリのリサイズ、ね、マルチウィンドウに対応したアプリしか、こういうことできないみたいなんで、ちょっとね、それはできるアプリっていうのが限られるかもしれないですね。これやりすぎるとうざいですね。メールとかやるともうポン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 こう出てくるんで、そこはちょっと注意ですね。もう一つは、このビクスビーのルーチンズっていうのを活用してます。これは、どこからいけるかっていうと、設定の、高度な設定の、ここですね。一番上、ビクスビールーチンズからいきます。で、今設定で、こういうふうにしてて、平日と自宅っていうふうにしてます。で、この自宅は自宅に戻ったら、Wi-Fi をオンにして、サウンドのミュートを解除するっていうふうになってます。で、平日は平日の8時から19時までの間、Wi-Fi をオフにして、サウンドを、バイブモードにするっていうような設定をしてます。で、これは時間で有効になって、これは今場所で有効になるっていうような仕組みですね。で、その自宅の、プロファイルの中に通知を読み上げるっていうふうな機能を入れてます。今この、実際にこの自宅に来たら、どういうふうに実行するかっていう条件を設定してる画面なんですけど、ここで通知読み上げっていうのがあって、さっきのスマートポップアップの設定したものに加えて、僕がやってるのは、これはまあ音声だけでそんなにうざくないんで、まあ、メール、あとメッセンジャー、あ
マストドン、ツイッターで、あと YouTube とかっていうのを追加で設定してます。でこれ通知があると音声で読み上げてくれる。なんでまあ画面見なくても、音で、あ、なんかあったなっていうのは気づく。まあ通知音も鳴るからね、まあそれはそれでいいんですけど、音声で読み上げてくれればどういう通知が来たかっていうのを確認できます。ね、ついでにちょっと設定方法も紹介しておきます。これタスを押して条件で、でここ自宅っていうのを選びます。もうこれ多分ね、設定してあればもう住所は勝手に入ります。今自宅を設定して、で次実行内容ですね。実行内容設定して、これですね、機能のところで通知読み上げで、どっかアプリを選択して、で完了すれば自宅に来たら通知を読み上げるっていうことになります。もうこんだけでできるんで、もうちょっと気になるなっていう方は試してみてください。でこの高度な機能にあるさっきのスマートポップアップも、ビクスビールーチンズも、他のギャラクシー、まあ、10とか9とか、まあ、ギャラクシーフォールドだけじゃなくて、ギャラクシー使ってる方は試してみてください。これ結構便利に使えます。はい、今回は、ギャラクシーフォールドに、まあ、エッジライティングがあるかどうかっていう話と、あと通知周りの仕組みがどうなってるか、まあ、それに関して、このスマートポップアップと、ビクスビールーチンズっていうのを紹介しました。以上です。